主催者を代表いたしまして、球場コアスの実行委員会高田健さんよりご挨拶いたします。皆さんこんばんは。雨もなんとか上がったようで、私たちの思いが今日は思いっきりここで発散させたいと思います。ご承知のように、何かもう国会のこの周辺では解散というような話も出ているようです。私たちはこの安倍首相の全く党利党略の自分の党の利益しか考えない、こういうデタラメなやり方に対して今日の行動を通じて断固として抗議をしたいと思います。とりわけ7月1日に集団的自衛権の解釈を変更するという閣議決定を行ったこの安倍政権に対して、私たちは戦争する国絶対反対という立場から心からの怒りを表明したいと思います。皆さん、今日の集会はご承知のように、この間一貫して戦ってきた2つの団体の共同主催です。戦争させない選任委員会、球場壊すな実行委員会、この2つが皆さんに呼びかけて統一して開いている集会です。私たちの運動はともすると、これまでいつも様々に分かれてばっかりいるという批判もありました。しかしどうですか皆さん、今はこの重大な事態を前にして見事に結束し、見事に団結をして、共同して皆さんに一緒に戦おう、そういうふうに呼びかけることができています。これは皆さんの大きな統一しろ共同しろという声の反映だと思います。私たちは今日の共同行動を非常に大事にして、本当に安倍政権を倒すまで最後まで文字通り総がかりで戦っていきたいと思います。安倍政権の今回の党利党略の解散に対して一番有効なのは、私たちの市民の総がかりの声だと思います。この運動を盛り上げ、世論を盛り上げ、何としても安倍政権を打ち倒していく、そうした戦いの第一歩に今日はしたいと思います。最後までよろしくお願いします。ありがとうございました。